告白、聖夜の大団円。張り切ってるわね。でも気をつけて、意気込みが空回りすると滑りやすくなるわよ。瑞穂さん、受験生に対してその発言は。大丈夫、滑るぐらいのことで落ち着きをなくすようなら四浪確実、私との結婚確定よ。まあまあ、そんなに動揺しないの。なんでも明日の模試は特別なんだって。私たちの予備校のプレ模試、評価の正確さで有名なんですよ。そんなのがあるんだ。そんなのって、瑞穂さんだって受験の時に予備校の模試とか受けなかったわ。は？だから私予備校って行ったことないのよ。すごいんですね。そんなに持ち上げないでよ。こら、そんな生まれてからの努力を否定するような発言すると先生怒るぞ。とにかくまずはその明日のプレ東大模試とやらに全力を尽くしなさい。そういう意味で今日は頭を休めるためにも勉強会は中止にします。それじゃあみんなでお茶にしましょう。お茶受けにとスイカを持ってきたんです。前から聞きたかったんだけど、どうしてスイカなの？沖縄だったらやっぱりパイナップルとか。スイカ嫌いなんですか？嫌いじゃないけど。スイカがお嫌いでしたらスルメイカもありますよ。いやだから、なる、出会いとったら手伝ってくれ。ツリーのディスプレイ始めるで。あ、そろそろだっけ。ツリーって、そっか、瑞穂とむつみは知らんが。前庭にでっかい木があるのは知っとるやろ。毎年クリスマスの時期はツリーの飾り付けをしとるんや。結構綺麗やで。へえ、そういうの好きだな。私も手伝っていい？もちろんや。腕っぷしの強いやつは大歓迎や。私は別に腕っぷしが強いわけじゃありません。私も行きます。慶太郎も行くわよね。
平太郎、ちょっとこっち持っててくれる？もう少し上の方がいいかも。オッケー、そんなとこね。どう？なかなかのもんでしょう。ケイタロウ、明日の模試、頑張りましょうね。今までずいぶん頑張ったんだから、きっといい成績出せるわよ。変な緊張しないようにね。いよいよ模試本番って言い方も変ね。模試の目的は、自分の実力がどれくらいなのかを客観的に知ることにあるわ。だから、自分の弱点を知るためにも、自分の力を思う存分出し切ってきなさい。成瀬川さんはケアレスミスに気をつけて。あなたぐらいのレベルになると、ちょっとしたミスが合否を分けるわ。はい。ケイタロウくんは、応用は今一つだけど、比較的暗記物に強いわ。そこを落とさないようにね。むつみさんは、朝ごはんをしっかり食べる、ですね。違います。試験問題が配られたら、すぐに自分の名前を正しく書くこと。そして、もしも迷子になったら、周囲の人に道を聞きなさい。はい。よし、手応えあり。ね。ここは秘密の勉強法で。ケイタロウ、プレ模試の結果を受け取りに行くんでしょ？ちょっと待ってて、私たちも行くから。一足先に合格発表の気分が味わえますね。私はここで待ってるわ。一緒に行ったんじゃ、必要以上に結果を気にしそうだしね。特にケイタロウはね。去年結果が悪かったからって、そのまま黙って逃げ出そうとしたでしょ？ヨンロ、期待してるぞ。バッチリ A 評価よ。すごいですね。私なんか。どうしたの？ Z 評価？合格率マイナス 100% って、ちゃんと名前書いたんでしょ？それが、名前は書いたんですけど、学生番号を書き忘れまして。補足が書いてある、学生番号を書いてあれば A 評価。安心なのか心配なのか。でも、これで私の問題点がわかりました。
本番では名前と受験番号を書き忘れないようにします。そうですね。ところで肝心の慶太郎は？模試の結果をもらうぐらいで固くなってどうするのよ。さっさともらってきなさい。踊ってますよ。かわいそうに、あまりのひどい結果にとうとう。正直見直したわ。私がここに来た時に見せてもらった成績からは考えられない。これだけの結果が出れば言うことはあまりないわ。安心して勉強会を減らせるしね。私も後期試験があるから。でも大丈夫。あとは自分で弱いところを補強していきなさい。私は消えやしないんだから。わからないところがあれば電話でも何でもして。でも油断は禁物よ。 A 評価に浮かれていると残りの 20% になるわよ。慶太郎、何しとるんや。パーティー始めるで。私にもプレゼントを用意してくれてたんだ。ありがとう。私も慶太郎にプレゼント用意してきたのよ。じゃあはい。何よその顔。そういう慶太郎は何くれたのよ。ウォッチ。
なんていうか、間抜けな話よね。よりによってペアウォッチを送り合うなんて。それって素直に喜べないわね。ケイタロウと同じレベルってことで。冗談よ。でもせっかくのペアウォッチだし、どうしようかしらね。そんな間抜けなことができますか。そんなに落ち込まないでよ。いいじゃない、交互につければ。毎日っていうのはちょっと気になるけど、そういうことにしときましょうか。何騒いどるんや。パーティーの続きやるで。ケイタロウ、行こう。何？当然でしょ。だって私と約束したんですものね。